なんでこれ10分かというと、10分以上の中、今できなくなっているって悲しい状態なんですけど、あと10分以上になるとですね、45分とか過ぎる、もうね、長時間でもいいんですけど、また挑戦してみましょうか。スペシャルイシュー、レフレクティブフリーアンなんとかということで、グラッツセール。ブラッド、血液はブラッドですね。ブロッドではありません。ブラッドですよ。マシンビジョンということで、マシンの映像でございまして、常時予知技術設備状況はなんとか、状態でなんとかでございます。あ、心拍数でしょう。心拍数の人工心臓の研究もしないといけませんね。高橋さん、勝則さんは、ね、イリューでやってましたね、人工心臓。かっこいい高橋勝則さんと、イリューの人ですよ。プロレスの人ですね。坂口健さん。坂口さんもお父さんがプロレスでやってますけど、ロジカル、ロボロジカルトレイスエビデンスはあります。でございまして、統計システムでございます。面白い、取れるといいです。そうやって品質が高くなるということでございまして、もしかしたら、なんとか、中国の新聞って言うんですよ。今日はこっちで言うとね、今日はひたすら、まあ、この資料も密合ケース、まあ、こっちで行きましょう。仕事、ポリマーなんとか、人間かもが、普通は東大寺なんか、東大寺によく行きましたね、奈良の東大寺と思えば、僕は仏閣巡りが好きでしたからね、コントローラー、京都奈良によく行ったと思いながらです。信頼性の向上のために新製品が必要なんですよ。プレスなんとか、J なんとか、数式をちょっと言葉で説明するのが難しいということで、素粒子物理のアーカイブの数式で、ユーザーインターフェース、なんとかの写真だけを取り出したい気もしますけど、形のない一冊。何でしょうか、鼻が詰まっております。慢性鼻炎なのでございましょうか。顔料ポリマーでございます。顔料も重要だという、普通の水性絵の具の顔料でさえデバイスの材料になるかもしれないということを気づきましたけど、アクリル絵の具の材料、ああいう顔料ではですね、あの油絵の顔料にはですね、鉱物が含まれてまして、ルビー、レーザーとかの原料になるのももしかしたらあるかもしれません。鉱物が無機物のデバイスが使えるかもしれないというのを気づきましたけど、あとあれですよ、半導体のボンディングに使われているあの金がこれ重要なんですよね。 D 路線と集積回路をつないで ボンディングっていうのが あそこがレアメタルの 金でできているというか、ね、あれを取るのが重要だと YouTube で見ました。何でも最近は YouTube で知ってるのがあるんです。 YouTube はおはようで知ったかもしれません。ギャルタ、今日もおはようを見てきました。目覚ましテレビを見てきました。昨日の24時間、27時間のテレビをやってましたけど、とりずつです、ね、中田さんには感謝してます。
鉄道施設を公的でき目をなんとかしてやってでございまして、9番飛車でございます。飛車があるということで、先端でプローブということでございます。プローブがあるという、つぶやき、つぶやき動画、公演の依頼はないでしょうか。僕のあまりおでこの工房は見ないでほしい。ほっと、これは国境なき医者の髪じゃないですか。国境なき医者も最近は寄付してませんが、6兆円の売上高があるソフトバンクではあるので、ちょっと勘弁していただきたいと思いますけど、売上高6兆円だという売上高、高がつくんですね。高田のバカの高でつくんです。インフルエンザ、なんとかなんとか、インエマージングターゲット、バイオインフォマティクス、原子炉が重要でございます。原子炉の X 線の二重らせんを切断する問題が大変に重要であります。作業中の作業員の方の健康、チェルノブイリが原発や、ウクライナ、最近ウクライナはチェルノブイリがあったことは皆さんご存知でしょうか。しかしウクライナは原発が再稼働しているんですね。ウクライナでは原発が 90% 以上再稼働している。電気的な問題が大きいです、ね、海面、ウクライナ親ロシア派です。オーラさんはどうでしょう。なんでサスケがあるんですね。サスケ、風雲たけしをやっていた。風雲たけしを僕を見てました。あんな面白い番組なかったと思います。風雲たけしという昔番組が、まあ子供だったから面白かったんですけど、今を見てもまあサスケとか僕も見ませんけど、俳優し、まあ子供だったら面白かった。浸水性、疎水性、エヴァロレーション、油の研究、オリーブオイル、ドクロリファー、ファホン、ラム、リーク、マレルを投稿したいと思います。このフリートークこそ素晴らしいのではないかとちょっと思いましたけどね。一個一個こう紙を、漫画喫茶、最近漫画喫茶どうなんですかね。漫画喫茶行って池袋の漫画高いですか。漫画喫茶好きですけどね。漫画喫茶あれを銀河を目指して、銀河を、あとはうるせえやつら、高橋留美子先生のうるせえやつらを見に漫画喫茶に入ったことがあります。最近はネットがありますから、インターネット疲れ、画像処理技術、その座標系は何なんでしょう。私は何とかってことです。双方のトンネルが何とかございまして、何とか東京の北京のやりがありますね。標準何とか、あ、山本何とか、越中何でしょうか、金長法自治入れたとかの情報かもしれませんよ。150度、何とかでございます。これは英語であまりできませんけど、たまにはイングリッシュも入れたいと思いますね。イングリッシュアトラス、アトラス MRI、 アトラスとはセロリアのエクスペリメント、ソリシエクスペリメント、パーティクル、エレメンタリーパーティクル、エレメント、ホスピタリティですけどでございまして、今日はフリートーク、スマイレージのあやちょさんが著作権を厳しく言うのでフリートークします。スマイレージの福田さんを思い出します。 AKB とつんくさんと秋元康さんのアイドル合戦は僕も興味あります。同じであるが重視の、ラドリエルなんとかなんとかっていうことでございまして、
早稲田大学の中、著作権を厳しく、小深田さんの博士論文があると、教職員組合なんとか、擁護していて、で、temporal persons、スタッフ問題はどうなんでしょう、あるかもしれません、ないかもしれません。新人は小深田さんの顕微鏡を見る画像でひらめたわけでございます。顕微鏡を誰か貸してくれる人はいないでしょうか。半導体の集積回路の解析をしたい私なんですが、被破壊検査も X 線や電子顕微鏡での検査もしたい気がするんですけど、